俺、お前のことが大っ嫌い。私、マスクがないと無理なんだ。余計なことは言わず、いつも笑顔でいようと決めて。作り笑いばっかりしやがって。言いたいことあんならちゃんと言え。私はこういう風にしか生きられないの。ほら、どうだ、世界は広いだろ。誠司君が見てる世界って切なくて綺麗なんだね。誠司のこと好きとか。ごめん、もう会えないかもしんない。夜が明けたら一番に君に会いに行く。俺は何よりもう一度